海外資金が中国株に集中している？どうしてみんな中国株を買わないの？日本やアメリカの株式市場で活況が続く一方で、中国が深刻な株安に見舞われているのを皆さんはご存知でしょうか。株価は世界がその国をどのように評価しているか見る一つの指標です。以前から言われていた脱中国がついに経済面にも現れ始めました。今回は中国株の暴落を通じてリスクだらけの中国の現状について見ていきましょう。1. 中国株安が止まらない。2024年日経平均株価が34年ぶりに史上最高値を更新するなど、世界主要国が株高でスタートしました。ところが中国株だけが完全に置き去りにされているようです。中国の主要株価3指数、上海総合、上海深圳300、香港ハンセンはコロナ禍が世界に広がり始めた2020年初の水準を足元で下回っています。決定的だったのが2024年1月30日。この日は中国株大暴落となり、上海深圳300指数が過去5年間の最低を更新しました。香港ハンセン指数は2009年以来の最低を更新。上海証券総合指数は2022年以来最悪となりました。1月30日の上海指数の収支は 2830.53、 2023年秋の段階では3000が防衛ポイントと言われていましたが、それを大きく下回る数値です。上海、深圳両市場における同日の取引額は6637億元でしたが、これは前取引日より1415億元縮小しています。収支は上海指数が 1.83% 減、深圳成長指数が 2.4% 減、創業板指数が 2.47% 減と軒並み下落しました。上海指数の1月の月間下落幅は 6.27% で、この下落幅は2023年通年の3.7% をはるかに超えています。深圳成長指数の1月の月間下落幅は 13.77% で、こちらもやはり2023年通年の下落幅 13.54% を超える勢いです。創業板指数についても1月の月間下落幅は 16.81% で、2023年通年の下げ幅19.41% に迫る勢いがあります。2024年1月月間下落率 30% 以上の株は653銘柄、 20% 以上の株は2807銘柄。これは上海、深圳2つの株式市場の半分以上を占める層。2024年の最初の1ヶ月で2023年以上の下落が起こっています。しかもこのような中国売りの動きは短期的な原因で突然起こったわけではありません。中国の株式市場は2021年2月から MSCI 中国指数でおよそ 60% 以上下落しているのです。しかもこの2年暴落の最大の原因は外資の撤退とみられています。2023年に中国市場に流入した外資の9割が同年末までに流出したと言われ、外資撤退の潮流に歯止めがかかりません。9割なんてほぼ全ての外資が中国から出ていったも同然です。ここにはおそらく日本人投資家や日本企業からの資金も含まれているでしょう。どうして中国株はここまで深刻な株安に見舞われているのでしょうか。 2. リスクだらけの中国。やはり不動産バブル崩壊の影響は否定できません。恒大集団など中国を代表する不動産企業の事実上の破綻とその処理の見通しの悪さから、中国不動産市場の立て直しが不可能という見方が強まっているようです。恒大集団には
2024年1月、香港高裁から清算命令が出ています。中国国内に恒大が保有する資産の清算手続きのやり方次第では、中国社会の不安定化や香港の金融ハブとしての機能にも影響が出てくるでしょう。また、2023年7月に施行された改正反スパイ法の影響も大きいです。改正された法律では、これまでの国家の秘密や情報に加え、国家の安全と利益に関わる文書やデータ、資料や物品を盗み取ったり提供したりする行為が新たに取り締まりの対象になりました。日本人もこれまでに17人がスパイ容疑で捕まり、今も5人が拘束されています。1人は服役中に病気で亡くなりました。中国側はどのような行為が法律に違反したのか、具体的に明らかにしていません。こうした現状を受けて、外国企業はもう中国に投資するのはやめようと警戒感を高めるのは当然のことでしょう。経済の停滞、スパイ対策の強化で中国の外資誘致には暗雲が立ち込めています。 3. 政府対応もいまいち。そうは言っても本来なら株価がある程度下がれば買いも入ります。腕のいい投資家なら政府の介入による株価上昇を見越して安いうちに買って値上がり益を狙うはずです。それでも株価が下がり続けているのは多くの投資家が中国政府の対応を信用していないからだと考えられます。というのも遡ること2015年6月、上海株が暴落した際、中国政府はとんでもないことをしました。大口株主に対して株の売却を禁止したり、空売りを仕掛ける投資家を逮捕したりするなど、およそ通常の自由市場では考えられない株価維持政策を行ったのです。政権の思惑で売買に制限をかけるというその姿勢に、海外投資家は中国株のリスクの高さを認識しました。独裁国家の恣意的な介入があるなら、誰も市場の動向を読むことはできません。また、アリババのように経営者ジャック・マーが政権に批判的な言動をしたことで、子会社のアントグループの上場が阻止されるといったことも起こっています。そして2024年、フィナンシャルタイムズによると、株価の暴落を食い止める必要に迫られた中国の市場規制当局は、すでに一部の証券会社など、大口機関投資家に対する規制を再導入しているそうです。一度中国株を買ったら、どんなに値下がりしても自由に売れないとなれば、わざわざ手を出すのはリスクしかありませんよね。そして2024年8月には、中国はフォンド株式市場への海外資金流出入の日時データ公表を取りやめています。これによって8兆3000億ドル、約1225兆円規模の市場を追跡する重要なセンチメント指標が失われることになりました。アナリストらはデータ公表停止について、頻繁に更新されるデータによって引き起こされるボラティリティを抑え、投資家の関心をより長期的な指標に向けさせようとする当局の新たな株価対策と見ています。海外資金の流出状況を見て、僕も私もと中国株を売る投資家が出ないように情報提供をストップしたということでしょうか。しかし、これが根本的な問題の解決にならないのは素人でもわかりますよね。資産運用会社アバディーンアジアの投資ディレクターシンヤオヌン氏も、当局がデータ発表を中止したのはデータが思わしくなく不安定だからだ。おそらくデータによって資本流出が増幅されることを望んでいないのだろうが、これは問題の抜本的解決にならないと指摘しています。皆さんはこのような中国の現状を踏まえて投資したいと思いますか？日本人にも中国株投資家は一時期人気がありましたし、これから下がった分だけ上がる可能性も否定はできませんが、ぜひご意見をコメントでお聞かせください。4. 次の投資先は日本？先ほども紹介した通り、中国市場に流入した外資の9割が流出したと言われています。しかも、海外投資家だけではなく、中国の投資家でさえ、
中国株に見切りをつけているんだとか。というのも、不動産バブル崩壊の影響は凄まじく、現地の人々も危機的な状況を肌で感じているそうです。例えば、北京の中心部から車で30分ほどの場所にあるショッピングモールは、地下3階までガラガラな状態。このモールを手掛けたのは、他でもない恒大集団です。もともとお店がほとんど入っていなかったそうなのですが、その間にコロナがあり、お店の中はもぬけの殻の状態なんだとか。都市部でさえこのような状況なので、地方はどのようなひどいありさまなのか想像もつきません。これではなかなか自国の企業に投資したいとは思えませんよね。それでは、その膨大な資金はどこへ向かったのでしょうか。大きな流入先の一つが日本株です。香港のあるファンドマネージャーは、中国株の比率を大幅に下げ、日本株を買い増していると明らかにしています。香港では日本株の比率を高める機関投資家が増えているそう。中国に駐在する日本の証券会社の関係者も、中国市場の低迷で業績が安定している日本企業や、堅調な日本株にスポットライトが当たり、問い合わせが急増していると話していました。実際、日本株に連動する ETF、上場投資信託には、中国の投資家からの注文が殺到しています。一部の商品では、2024年1月中旬、売買代金がそれまでの平均の100倍以上に急拡大し、一時売買停止になったほど、あまりの過熱ぶりに運用会社が投資家に損失リスクを警告しましたが、取引再開後も上昇は続き、翌日以降も断続的に売買が停止される異例の事態となっています。1月16日、チャイナ AMC 野村日経225 ETF は現地時間午前10時半、日本時間同11時半に取引が再開された後に上昇。値幅制限いっぱいの 10% 高となる場面もありました。純資産価値に対するプレミアムが 9.5% に上昇し、運用会社が警告を発したことを受け、17日は1時間にわたり売買が停止されています。運用会社である加賀基金は発表文で、流通市場の取引価格はファンドの基準価格に比べて大幅に高く、かなりのプレミアムが生じていると説明。投資家が闇雲に投資すれば、重大な損失を被る恐れがあると指摘しました。まさに日本株 ETF の爆買いですね。5. 現状と今後。2024年5月頃には、中国株式市場も少し落ち着き、中国人投資家の間では、押し目買いともいえる動きも見えてきました。しかし、外国人投資家には、中国株を積極的に買おうとする動きはあまり見られません。1月の暴落を受けて2月以降、中国政府は消費喚起や、低迷する不動産セクターへの財政資金投入、株価下支えなどの措置を打ち出し、売れ残り住宅の解消策を発表しました。それでも、長年の不信感があるからか、海外投資家の不安を拭い、大きな買いに走らせるほどではないようです。というのも、中国政府の施策は、外国の脅威に対する国家安全保障の強化と、経済のさらなる解放を両立しようとして矛盾しています。例えば、中国の政府当局者は、外国資本誘致を図る習近平国家主席の呼びかけに応えようと、海外を飛び回っているのですが、内モンゴル自治区の当局者がシンガポールの四つ星レストランで潜在的な投資家に同自治区のレアアース、木土類産業をアピールした際も懐疑的な声がありました。ある出席者は、米中対立の焦点で輸出規制の対象でもあるレアアースへの海外投資を中国政府が本当に歓迎するのかと疑問を呈したところ、もちろんだと当局者は受け合ったそうです。ところが、3日後にはこうした資源を管理する規制が強化されました。このようなことを繰り返していては、投資家からの信頼を失うばかりですよね。政府の行動が信頼できない中、
中国株安からの脱却、さらには中国経済そのものを復活させる術はないのでしょうか。唯一その可能性があると言われているのが2024年11月のアメリカ大統領選挙です。返り咲きを狙うトランプ前大統領は、大統領選に向けた第1回討論会で、中国が米国に大打撃を与えているとし、それを容認したとしてバイデン大統領を批判しました。そのため一般的には、トランプ元大統領が再選すると、対中政策が厳しくなると見られているようですが、そうとも限りません。トランプ元大統領が再選すると、対中政策は緩和的になるという意見もあります。実際、中国の株価指数の動きを見ても、バイデン大統領就任以降は振るわないことが明らかです。バイデン現大統領は人権問題を前面に出し、アメリカから離れかけていた EU と日本を味方に戻すことに成功しました。一方で中国に対しては、ウイグル自治区での人権侵害を民族、人種集団を計画的に破壊するジェノサイドとして非難しています。対するトランプ元大統領の時代は、ビジネス重視の柔軟な政策により、中国やロシアにとっても、他の国とつながりを強化する機会が増えていました。当選するのは、バイデン大統領の後任である、カマラ・ハリス氏か、トランプ元大統領か、さらに、新大統領がどのような態度で中国に接するのか。中国にとってこの大統領選挙はかなり重要なイベントになりそうです。しかし中国経済の今後が敵視しているアメリカ次第というのはなんだか情けない話ですね。今中国で流行しているのが三元均一ショップ、日本でいうところの百均です。バブル崩壊後、日本でも100円ショップやディスカウントストアが人気となりましたが、三元は約60円なので100均よりさらに安いことになりますね。今中国では格安ショップが急増していて、地元メディアによるとスナック菓子の格安ショップはこの3年間で10倍になっています。賞味期限間近の食品や日用品などの訳あり品が並ぶホットマックスという格安ショップがあるのですが、そのさらに上を行くメガホットマックスもあるそう。そこでは8割引きや7割引きの商品がずらりと並んでいます。かつては爆買いで日本を驚かせた中国でさえ節約志向が進んでいるのは経済不況の様子を如実に表していますね。それでは最後までご視聴いただきありがとうございました。もしよろしければ皆さんのご意見や感想をコメント欄へお寄せください。またよかったら高評価ボタン、シェアしていただけると嬉しいです。それでは次回の動画をお待ちください。